ちは。こんにちは。はい。はい、豊さん。はい。はい、WBC 世界一、一夜明けましたけど、どうですか？まあ、どっぷりまだ余韻に浸ってたような、そんな感じはするけどね。もう終わったのが寂しいですよね。まあ寂しいなぁ、ね、もう今回俺は何を目指して生きればいいんだみたいなでもすごく勇気をもらったし、うん、すごく夢ももらったし、うん、なんかやる気もね、なんかもらったというか ね、うん、そういった日本の人たちはたくさんいると思いますよ ね、うん、そうですね。今回ね、もうこの日本代表侍ジャパンのメンバー、うん、本当に一丸になってね。いや、素晴らしかったな、ね、みんないろんな選手活躍してね、ダルビッシュを中心にね、よく頑張ってくれたなっていうふうに思うけど、うん、はい、だけど俺はちょっとここで震えときたいのは、うん、やっぱ栗山監督の存在だよな。あ、どうしても喋りたいのは、うん、あのね、栗山監督じゃなかったら、うん、おそらく大谷もダルビッシュも来てなかったような気がするんだよね。でヌートバーもそうだよ、うん、そういうところに目はつけてなかったと思う。でも終わってみれば、うん、この3人っていうのはすごくポイントになった選手たちなんだよね。本当にね、うん、だから、うん、栗山監督のその人脈というものがね、うん、やっぱチームを作り上げたというか、うん、まあ、そんな感じもするし、はい、やっぱこう表にあんまり出ようとはしなかったよね、うん、選手の背中を押して、うん、選手主体なんだよって、選手ファーストなんだよって、君たちが戦うんだよって、我々は後ろについてサポートしてあげるから、君たちがチームを作りなさい、頑張りなさいっていうような、うん、なんかすごい懐の深いような、うん、そういうこう采配を見せてくれたよね、うん、まあ、采配っていうのはバントを出したりとか、うん、ね、エンドランを出したりだとか、ピッチャー変えたりとか、うん、そんなんじゃなくて、試合の中の采配ということだけではなくて、じゃなくてね、うん、やっぱ外の采配っていうのが、うん、俺はすごかったんじゃないかなっていうような気がするんだよね。じゃあもうこの、ね、選出していく段階でもう栗山監督の采配っていうか、うん、それが光ったっていうことですよね。まあそうだね、だから宮崎キャンプの時にダルビッシュが早く来てくれたっていうのも、うん、やっぱ一つ大きかったけども、うん、でもそこをコロナがありながら、まだね、その時はね、マスクが必要な時期で、まあ、だけどそれを自由にして、いや、ダルビッシュのいいところ、いい話を聞いておいでみたいな、まあそんな感じだし、やっぱ楽しくやろう、そうそう、もうそんな悲壮感は漂わすことはないんだよみたいな、そういうこともなんかこう感じ取れたしね。だからそういう意味ではすごくこう選手はやりやすかったんじゃないかなっていうようなね。あとはやっぱ信じ切るよね、選手を。だから村上がダメで、確かに4番からは外したけども、でもその村上で勝つっていうことをやっぱブレずに貫き通したというか、だからそういう面ではブレはなかったのかなっていうような感じでしたよね。もうそれが本当にこう日本代表チーム、そして村上選手っていうことをこうね、救ったというか。いやー、でも例えばメキシコ戦でも、あそこで代打を出される、あそこで本人にバントを出されるっていうことになってくると、相当な心は折れるよ。いや、みんなあそこで思ったと思うんですよ、うん、いや、思うよね、どうするんだろうって、うんうん、いや、だけどあそこをね、あの白石コーチにお前に任せたって伝承バトンを使うというか、耳元で話してきてくれっていうふうに、はい、まあ、お願いしてね、うん、それで分かりましたっていう村上が、そういう言葉を胸にあの打席に立ってね、見事に期待に応えたけども、ね、腹をくくったって言ってましたね。腹をくくるって村上が言う前に監督がくくってるからね、うん、ここ で、ね、いや、普通村上だからあんまり、そうだな、でも6割7割の人がバントっていうことは頭よぎったと思うよ、うん、で監督ももちろんよぎったと思うし、村上選手本人もよぎったっていうね。そうそう、本人がよぎってるわけでもそこをあいつ絶対迷ってるっていうことで言葉をかけたんだと思う。だその言葉をこう払拭するのにね、だそれはやっぱこう見事だったと思うよ。本当にもうね、ダルビッシュジャパンって言ってしまうようなね、栗山監督って本当に、あのー、なかな
なか言えないですよ。自分が率いてるからね、うん、みんな例えば歴代の監督っていうのは監督の名前があって、うん、何々ジャパンっていうふうに言われる、ね、はい、だけど、まあ、今回も栗山ジャパンっていうふうには言われてたけども、はい、本人からいやこれはダルジャパンだなっていうね、いうことを言えるだけの大きさがあるというかさ、余裕があるというか、なんかすごく監督の大きさを感じたね。だから俺がっていうような人はたくさんいても、まあダルビッシュの動画でもあるけどもね、一人の人間なんか大したことないんだとね、やっぱり人としてどうすべきか。でも栗山監督もそれは分かってたというか、冷静に見てやっぱダルビッシュがまとめてるでしょって、うん、ね、いやもちろん栗山監督がすごいから、うん、そういう風になってるんだけど、はい、でも人の立て方っていうのを栗山監督がよく知ってるなっていうような感じがする、ね、うん、だからなんていうのかな、すがすがしいというか、うん、なんかすごくいやらしさを感じないんだよね、うん、で監督がやりましたとか言って、ね、前面に出てくるようだったら、うん、いやいやお前関係ないよなって言いたくなるけども、はい、俺はやっぱり栗山監督の力っていうのはね、うん、まあ、すごく感じたし、うん、それまでの采配ってそう大したことはなかったと思った。動かなくてもなんかこう選手がやってくれたというか、うん、でも決勝っていうのはさ、監督なしでは勝てなかったと思うし、やっぱりあの投手リレーももうどのぐらい考えたかっていうことだよね。本当にあれだけね、変えるって誰かが悪いんじゃないかっていうすごい心配があるんだよね、うん、だからそこをあえてやっていったということと、自分が監督になり選手を集めた最初に考えたダルビッシュを大谷で締めたいという、そういう夢を叶えられる監督だよね。もうこれはいつか分かんないですけど、栗山監督の中にはあった構想なんでしょうかね。あった構想だと思うんだけど、はい、それを多分言えないんだよね、うん、いや何言ってんのっていやまだ一勝もしてないのにいうところから俺は考えてたと思うんだよ。で最後まで言えなかったと思うんだよ、はい、そういう構想は、はい、でも選手たちが勝手にそういう風な動きを取ってくれたんだと思うんだよ。だから監督の意図を選手たちも組み、うん、ね、選手も監督の気持ちを組んだチームなんだよ。まさにチーム一丸ですね、うん、だから心が通ったチームなんだよ、うん、で村上にしたってあれだけ打てなかったらみんなもうそばに寄らないよ、声もかけづらいよ、うんうん、だけどそうだな、お前のこと最後まで信用してるから、うん、大丈夫だからってみんなにこういじり倒され、食事に誘われ、だから昔とはちょっと違うんだけど、うん、雰囲気がね、うん、だけど本当に雰囲気も心もあったかいチームを栗山監督が作り上げたなっていう、ね、そのためにポイントになったのはダルビッシュであり大谷であったというね、うん、ヌートバーもそうだよね、はい、だからそういったなんかこう計算されてやったかなっていうような、うん、豊さんが今までの知ってた栗山監督ってどんな人ですか？変わらないよね。変わらない。解説時代も監督になるときに、うん、まあ、こう話をされたのが、僕みたいな実績がない人が、うん、監督って受けてもいいんですかねって聞かれたことがあって、いやそうじゃないよと、やっぱりいかに勉強してるかだと、それとやっぱり人間性だと、人がやること、つながることだから、人と人が、だからそこじゃないかなっていう話をして、で日本ハムの監督になって、選手ファーストというか、まあもちろん許さないことは絶対許さないよね、厳しい、うん、そこら辺はね、表立っては言わないけど、うん、裏では厳しいよ、だけど選手ファーストで、やっぱこう、お前たちが一生懸命暴れてこいみたいな、あとダメだったら俺が責任取るみたいな、まあそういう監督ではあったよ。だから今回のその全日本の監督であったとしても、うん、まあ何ら変わらないというか、じゃないと、あの大谷とか、うん、ダルビッシュはこう被ってないけども、うん、やっぱ集まってこないと思うんだよね、うん、だからそういう意味では、まあ、変わらない。でも、うん、やっぱ勉強もしたし、耐えることも覚えてるよね、うん、もう本当にあとは信じることの強さというか、うん、信じる強さというか、まあ、それはちょっと
また新たに感じたかな、栗山監督がね。あの優勝決めた後の選手みんなの顔を見てると、今までも見たことのない表情でみんなが本当に心から喜んでて、そうだ、ね、もうあれを見ると本当にいいチームが出来上がったなっていうのが分かりましたね。まあそうだね、でもね、俺戦いながら、うん、こんな表情前のジャパンってしなかったよなっていう表情がいっぱい見れたよ今年。昔はなんかさ、負けたらとか競ってたら、ね、もう悲壮感が漂ってるような、うんうん、もう絶対負けれないんだよ、うん、そうじゃない、やっぱり結果はあと、今は何をすべきなのかっていうのをすごく分かってたチームを作り上げたなという、うん、まあ、監督も最後の方はね、もう本当に疲れたような顔してたけど、本当にゆっくり休むといいけど、もう代表監督はちょっとおりますじゃなくて、もうやっぱりね、サッカーの監督も継続してるわけだから、優勝したんだから俺はやっぱ継続してほしいなと思うし、まあ次回3年後にあるけど、ダルビッシュはまだメジャーで投げてる、まあ大谷もバリバリ、また40歳ぐらいで出てきてほしいのがダルビッシュ有だよね。本当に一球も投げなくてもいいからチームにいてほしいと思う。いや、それで伝授してほしいと思うぐらいの選手だよ。もうチームにいるだけですごい影響力あります。影響力がある、彼の話は聞くべきだよ、うんうん、でみんなも聞きたいですしね。 そう、まあ、それにはやっぱ栗山監督がね、やっぱ監督じゃない ね、うん、まあでも本当に寿命が縮んだと思うよ、監督ですか。もうそのぐらいのね、戦い緊張感があったと思うから、はい、本当に日本に帰ってきてゆっくりひとまず、もう本当にゆっくり、もう誰とも会わないで、うん、常に人はいただろうから、そうですね、本当にゆっくりしてほしいと思います。はい、ね、本当に大丈夫ですか。俺俺だってひっくり返りたいぐらいだから、だからもうその何百倍もね、やっぱ疲れたと思うし、ね、うん、本当にいい色をしてください。はい、ね、本当にあの夢と感動、それと優勝をありがとうございました、ね、ゆっくり休んでください。はい。